健太です。最後までよろしくお願いします。渋いレシピですよね。しかし、私この芋がゆにはですね、小学生の頃すごい憧れてて、どんな味がするんだろうってずっと思ってたんですよ。それをなんとこうやって動画化する日が来るとは。これちょっとテスト的に大きく切ってみました。全部サイコロに切って結構です。弱火でですね、コトコトですね。塩でこう芋の甘みが引き立ちますよね。お米がふわっとしますね、蒸らすとですね。この黒ごまが効くんですよね。芋と黒ごますごい合いますよね。ご視聴ありがとうございました。ではまた次のレシピでお会いしましょう。さようなら。